ゼブレイ松のキャラ手相診断のコーナー。どうもゼブライン松井です、よろしくお願いします。私ね、手相が趣味でして、こちらね池袋メープルさんではこう呼ばれているんですよ。おにゃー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 、あ、鳴りやんでる、鳴りやみました、ありがとうございます。今日もたくさんのお客様来ていただいております。こちらはですね、まあ、毎回ゲストの方を招いて、そちらの方に関する手相について簡単にお話をさせていただくというコーナーでございます。ということで本日のゲストです、どうぞ。お願いします。お願いします。それでは自己紹介をお願いしますね。はい、宝石の国から来ましたアメシストです。はい、アメシストさんです、よろしくどうぞ。お願いします。さあ今回ねアメシストさんを招いてですね、こちらの頭脳線、知能線という線がございます。こちらの線について簡単にお話ししたいなと思いますよ。これが生命線というやつなんですけども、その上のところから生えている線ですね、線が出てると思います。この線が、濃く深く現れてる方、まあ、最も頭脳的な方というような見方をしまして、そんな方はですね、頭でっかちというような見方をします。そしてこちらの長さですね、普通の長さがだいたい薬指の下まで届くぐらいと、それよりも短いと、あまり考えないタイプ、それよりも長いとよく考えるタイプ、まあ、悪く言えば悩みやすいタイプですよというわけですね。また、まあ、曲がる角度なんかにもよって性格分かれてきますんで、他の動画もご覧ください。ということで、早速見させていただきたいと思います。じゃあいいですか、手相見させていただきます。お願いします。ちょっと手相ね、いいですか。お願いします。お願いします。いや手相どこじゃねえわ、頭痛えわ。